はい、今布沢っていう地域に来てます。もう完全に家の1階の部分が崩壊してしまってたりだとか、車がねもう沈んじゃっている状況で、山の方にあるからちょっと支援物資とかも届きにくい、現状とかがあって、物資皆さんからいただいた分でまた届けられました。ありがとうございます。